れさあどうなってる。あ、でも俺キー一応入れといたんですよ。ああ、あれ可愛かったね。一応持ってるようなもん。そこで動かなければ。ダメだよ、ダメだって。カチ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 。敷かれる敷かれる。どんだけ横着なんだっていう。そうそう。おお、すごいすごい。もう空気圧がなくてペニャペニャになってる。ああ、とうとう外れた。いや大丈夫、タイヤ直すやつ持ってきてるっけ。タイヤある。もう組んだやつスタートです。あれだよね、防水性を保ってられるの。キーなかったらやばかったっぽいっすね。あ、本当だ、へにゃへにゃになってる。あ、入れといたからね。わたわたになってる。気がなさすぎてリムからビート落ちちゃったんで用意しておいたパンク修理したスタッドレスをつけていきます。おお。EK ワゴンかるか。バッテリー上がってるかな。全くですね。ダメだな。これ逆じゃなくてスポーツカーがラングラーを引っ張ってんの。どう見たって逆なんだけどね。どう見たってスタックしてんだけど。これなんでこげんお湯にしたか。はい、お湯その中のやつしかねえかこのお湯は私が使うんでいいよ。ら。あ、そう。この汚ねお湯を俺らに飲ませようっていう。そうそう。汚ねえんですけど。直火。鍋焦げてんじゃん。でも放浪にしたんだけど。何持ってきた？焚き火台持ってきました。持ってきてくれたの。何それ。焚き火台。それが焚き火台。ああ。あれ、上に乗せる。キャンプマニアだな。あ、網を乗っけるんだ。ジムニーでキャンプ行った時ある。雨で行けるわけねえじゃ一人キャンプぐらいだったらいけんじゃん。いやー、64だったら気になるかもしれないね。
おおてか車邪魔なんだけどグラに当たりそうでひよった足ついたあ、ハンドルが折れたそれもうそれダメだなもうごめんいやねここで一番好きな鳥だったのに。ここジャンプ台になってるじゃん、うんここがここの技だよね、ここからシューってきてここが落差がすごいからさ、ピョーンって飛ぶが、うん飛んだ瞬間に体勢が崩れて、だってするそうだったんだって